霊夢マリサはアメリカのショップですげえものを買ったじょ。何買ったの？また無駄なもの買ったのか。それはこれじゃ。これは？何これ？いやわからんのかい。これは宇宙人じゃ。宇宙人？まあとりあえずやってみろ。これマジでなんだ？宇宙人とネズミ？おもちゃなのはわかるけど。とりあえず開けてみよう。なんか宇宙船と宇宙人猫だ。ネズミもいるぞ。でもどうやって遊ぶんだ？それはこうやって遊ぶんじゃ。まずここのボタンを押すんじゃ。そして芝生の上にネズミを置くんじゃ。なんかオチが想像できるわ。そして宇宙船にネズミを近づけるのじゃ。キャー、ついたー。ネズミがさらわれたー。これだけ？そうじゃこれだけじゃ。何円？3000円じゃ。今3000円って聞こえたんだけど間違いよね。3000円じゃ。いやお前それだったら私に3000円くれよー。3000円欲しかったなー。